力じゃダメなのかな。サンゴール、もっと速くて厳しいパスは出せるか。それはできるはできるけど、でもそんなに走り続けたらみんなの体力が持たないよ。俺たちのことは気にするな。疲れくらい気合で何とかしてやる。なあみんな、サンゴール、お前の 100% を出してみろ。俺たちも本気の本気を見せてやる。わかった。じゃあ試合再開と同時に行くよ。行くよみんな。このボールをコントロール。くそ、こいつら速すぎる。落ち着け、とにかくボールを奪うぞ。セネガル、お前たちのキャプテンのためにチーム一丸となる姿、まるでフラノ中を見るようだぜ。だが、だからこそフラノ中、そして日本代表の一丸を知る俺が負けるわけにはいかない。行くぞみんな。これは松山君、猛ダッシュでドリブルを開始した。みんなカウンターだ、戻って。くっそ、こいつら戻りも早い。大丈夫だ、セネガルの足よりもボールは早い。翼、ヒューガ、行くぞ。全力でパス回した。松山君、それ翼、これは早い。低空のワシがフィールドの上を飛んでいく。翼くんトラップ、しかしセネガルディフェンスが壁を作る。ヒューガくん、翼くんうまい。ドライブ回転をかけたパスがセネガルの壁を飛び越えていく。ボールはヒューガくんへ。ここでヒューガくんのシュートが火を吹くか。打たせるか。しかし戻りが早いセネガル、ヒューガくんの前に迫る。ヒューガ、こっちによこせ。そうだ、よし。ヒューガくん、体の向きを変え、シュートと変わらぬ勢いのパスだ。何見せてやるぜ、俺のサッカーの切れ味を。させるかよ。ソーダ君の前にジャロ君が迫っているぞ。俺のカミソリを舐めるな。もらった。何、ソーダ君の蹴ったボールは鋭いカーブを描いてジャロ君の前をかすめ去る。頼むぜ松山。ソーダ君のパスの先に松山くんが走り込んでいるぞ。決める。この日のために俺は俺を磨いてきたんだ。僕が防ぐんだ。サンゴールくんもボールに向かっている。さあどっちが早い。負けるか。負けない。松山くんのシュート、豪快にセネガルネットを揺らした。日本、超高速のパス回しで俊足のセネガルを振り回し、最後にパスの起点となった松山くんが決めました。ナイス判断、松山くん。プレマッチ期間の時からこういう展開があるかもって考えてたからな。けど俺が思った以上にハマってくれたぜ。それにしてもヒューガよ、シュートじゃないんだからもうちょっと加減しろよ。まだトラップした足がしびれてるぜ。ふん、俺は不器用なんでな。これからも全力でパスするから覚悟しとけ。
マジかよ。ごめん、僕が最後彼を止めていれば。それを言うなら俺たちだってあいつらのパスが止められなかったんだ。これはもうチーム全員の責任だ。そういうことだから気にしなくていいって。サンゴール、それより早く始めようぜ。まだ試合は終わってないんだ。うん、そうだね。